さあ、今日も始まりましたサイエンスアートテクノロジープロトコルですね。ですね、これ、ここは、神戸市中央区布引にあります市ヶ原というところですね。5月7日ゴールデンウィークの最終日ですけど、綺麗ですね。カルガモね、まだ子供いませんか？隠れてるのか？おしどり夫婦。楽しそうですね。人がいっぱいあるんでしょうかね。皆さん、ゴールデンウィークどのようにお過ごしでしょうか。雨はね、どんどん強くなってくるみたいですけどね。本来ならちょっとこう、浦六甲の山登りの方、行ってくる予定だったんですけど、中止安全をあれして、行くと思うんですよ。安心をして、優先してですね。今日は行ってないということでございます。イノシシは出ますよ。いますからね。イノシシに餌を与えないでくださいね。人間を食べるわけじゃないんですからイノシシは逆に食うたろかみたいな。ああいう季節になってきました。霧がすごいです。いい感じですね。それではまた。